こんにちは、ドビコです。今回は子猫のメメのお家を作ってみました。メメが見たい方は13分あたりまでブーンと飛ばしてみてください。友情出演してもらっています。猫ベッドの方の材料は12本幅 1.5 センチのモカを36メートル使っています。まずはハサミの持ち手やボールペンを使ってテープの丸みを伸ばします。レシピを見て幅数を数え2センチほどハサミで切り込みを入れます。その後 PP バンドなどを使って裂いていきます。準備のできたクラフトバンドは束ねてレシピの番号をつけておきます。これがかわいい子猫のメメです。まずは1番のテープの8本すべてに中央部分に印をつけて、今動画の矢印がついているところに中央を合わせて井桁を組みます。上と下、裏と表を合わせてきれいに組みます。少し 1,2 ミリ間を空けた方が自然に組めると思います。で、合わさっているところにボンドをつけていって4本で組み8本ありますので、もう一組同じように井桁を組みます。2組作れたら1組は斜めに上側にボンドをつけて、もう1組を直角に合わせて外れないようにそれぞれ貼り付けます。その後すべてのテープを6本幅に裂いていきます。中央部分の重なっているところは根元まで深く裂いて、まず2センチほどハサミを入れて、その後 PP バンドでギリギリまで裂いていきます。すべてのテープを裂いていきます。全部裂けたら1本のみ奇数にするために切り取ります。3番の紐を1本取り出し、1箇所にボンドで留めて裏表裏表と交互に編み始めていきます。最初は丸になかなかならないんですが、なるべく丸になるようにギュッと奥まで編み込んでいきます。何周か編んでいるうちに縦芯が均等に広がってくるので、きれいに詰めてぎゅっと表裏繰り返し編んでいきます。編み紐をつなぐときは縦芯の表側
今編んでいる表側は出来上がりの中側になりますので、つなぐときは表側でつなぎます。2番の編み紐が終わったら、最後のところに3番の編み紐をボンドで貼り付けて、続けて表裏表裏と編んでいきます。直径が38センチになったら、最後の編み目に差し込んでボンドで貼り留めます。物差しなどを使って周りの芯を折り立てていきます。縦芯の裏側に4番の編み紐をボンドでつけ、そこから表裏表裏と交互に編んでいきます。最初のうちは縦芯が定まらないので、ピンなどで留めながら編んでいくといいと思います。7段編めたら縦芯を6本くくって、そこを入り口にします。私は6本で、もう少し本当は小さい入り口にするつもりだったので、狭いところの好きなにゃんこには4本ぐらいでいいかもしれないです。入り口の部分を編まずに反対向きに引き返してくる形にします。この縦芯で折り目をつけて引き返しています。これをひたすら繰り返して40段近くまで編みます。お好みの高さになったら物差しなどを使って縦芯を折って、今度は天井部分を作ります。4番の紐の最後に5番の紐をつないで天井部分を編み始めます。丸くなっていて編み紐がどうしても張りがちになるので、細かくピンなどで留めながら編んでいった方がいいと思います。実のところを言うと、この天井を編んでいる間に最後どうやって天井をつなごうかずっと考えながら編んでたんですよね。で、どんどん狭くなっていくんですけど、入り口が少し広すぎた気がしています。もう少し入り口の方の縦芯を縦に垂直に立てて編んだ方が良かったかなと反省しています。
そろそろ詰まってきて編めなくなってきたら、最後の目はボンドで留めてずれないようにしていきます。5番の紐は裏側にボンドでつけて留めて、残っている縦芯なんですが、あまりにも重なりが多いので、残りを7センチ前後に切り揃えます。で、最後苦肉の策です。布を丸くカットしてボンドをたっぷりつけて、裏側は布で隠すことにしました。裏から見るとこんな感じですね。で、表はローズの花飾りでごまかすことにしました。今回この花飾りの作り方を動画を載せることができなかったので、すいません。YouTube でローズの花飾り調べて作ってみてください。あと残っている前の6本を始末します。一番上の横紐をくるむ方側に折り曲げて、下の編んでいる段に差し込みボンドをつけます。6本ともこうやってきれいに始末します。ボンドが乾いて、あと水で成形したら出来上がりです。残念ながら出来上がった時にはめめは遊びに来てなかったので、いつもの子犬を入れていますが、めめが入ってくれることを願っています。これは先日遊びに来た時の動画なんですが、今入ってくれてるのは失敗作です。屋根の部分がうまくいかなかったので丸い形にやり直したんですが、これもなかなか入ってくれなかったんですよね。いつも使っているタオルを入れてみたり、前でおもちゃで遊んでみたりしたんですが、なかなか入ってくれませんでした。今回のも入ってくれるかどうかちょっと心配です。しばらくはかわいいめめをご覧ください。
猫好きの方は堪能いただけましたでしょうか。今回も最後まで見ていただいてありがとうございます。もしよかったらグッドボタン、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ドビコでした。